新潟市中央区では気持ちのいい青空が広がっています。昨日雨や雪を降らせた低気圧が東の海上に移り、県内は高気圧に覆われ、おおむね晴れています。穏やかな天気は夜まで続く見込みです。日中の最高気温は昨日より5度から6度ほど上がり、新潟市中央区と上越市高田で12度、 長岡市と佐渡市相川で11度と予想されています新潟地方気象台は常駐下越でなだれに佐渡で火の取り扱いに注意を呼びかけています